こんにちは、谷口幸太郎です。先週新型の iPad が発売されまして、 iPad Air ですね。で、ポチってます。で、何日かしたらもうあと2日とかで届くと思うんですけど、それの開封動画を予定しています。で、今回 iPad Air ポチってますが、 iPad Air をポチった時に合わせていろいろポチってます。まあ、いろいろっていうほどポチってないんですけど、まあ、最低限いるだろうってものをポチってます。なので、今日は iPad Air と一緒に買ったものの開封動画をいっぺんにやってしまおうと思います。それ以外に、あとちょっと話の途中なんですけど、これ飲みます。ちょっとなんでこれ飲んだかと言いますと、ちょっと私今二日酔いなんですよね。全然話変わるっていうか、 iPad の情報欲しくて見に来てくれた人にはいらない情報かもしれないですけど、まあ一応私のチャンネルなので私の出来事を話すんですけど、まあ、昨日ちょっと飲み会があって、結構久々にすごい飲んだんですよね。結構夜遅くまでというか深夜まで二次会行って、まあみんな終電で帰るようなぐらいまで飲んだの でちょっと久しぶりだったので、まあめちゃくちゃ変な感じにはなったのかもしれないですけど、記憶があるのですごい思い出すともうすごいがっかりな気持ちなんですけど、取り繕っているこの自分のあれを化けの皮が剥がれる的な今日なので土曜なんですけど、データベーススペシャリストの勉強っていうのをちょっと動画で上げてるんですけど、それを今日朝からめちゃくちゃやるっていう動画作ろうと思ってたんですけど、結局午前中はまあ、寝てて、で起きたんですけど、午前中起きたんですけど、もうちょっとしんどくてもう寝たきりみたいな感じになってて、でようやく夕方から復活してきた感じです。ちょっと私ちょっとカフェイン中毒なところがあるので、こういうの飲まないとまあずっと寝てたのもあると思うんですけど、ちょっと頭が痛くて、でまあだいぶ夕方になってだいぶ和らいではいるんですけど、まあちょっとこういうの飲んで頭すっきりさせようかなと思います。じゃあちょっと話戻るんですけど、iPad Air 買った時に一緒に買ったものをまず開封するっていうのもあるんですけど、プロモーションテクノロジーですね。ちょっと前の動画撮った後コメントでプロモーションテクノロジーの設定オフすると結構違いありますよっていうコメントいただきまして、試したら確かに結構あるなっていう。私がこの iPad Pro 買った時に、うわ新型すげえ、なんか新型最高みたいな、私 iPad 2を持ってて、 iPad Pro これ新しく買って、で昔のに比べてすごいなんか動きがいいみたいな感じで思ったんですけど、実はそれプロモーションテクノロジーのおかげだったんですよね。プロモーションテクノロジーがあるかないかっていうのは、まあ、シンプルに言って新型感が結構あるかないかっていう違いになるっていう、なんかうわ最新型買ったぜっていう感じがするのはプロモーションテクノロジーがあるからみたいな。ただあくまでヌルヌルした感じっていうのが、まあ、違いで、実用的に実際使ってる間にそれがなんか役に立ってるのかっていう面では、まあ、なくてもいいんじゃねえかっていうのも若干思うっていうところです。ただあると新型感がすごいみたいな。ペンの遅延とかも確かに結構あったんですよね。私このプロモーションテクノロジーに慣れてるので、まあ慣れた人がプロモーションテクノロジーオフの状態で使うと、やっぱりあれこれなんか違和感あるなっていう感じがしました。ちょっといろいろ話しますけど、まあ最終的につながる話なのでちょっと話しますが、ちょっとここ1週間ぐらい私の勉強動画の方が、まあ、滞ってるというか進んでないんですよね、勉強が。で今日本当は二日用じゃなかったら朝からめちゃくちゃやるっていう予定だったんですけど、まあとにかく今日やるっていうつもりがあって、今日やりたいんですよ。で iPad のこれの開封動画もしたかったんですよね。でちょっと思いついたのが、プロモーションテクノロジーの違いが気になるので、一回私の iPad Pro でプロモーションテクノロジーオフにして、で勉強動画撮ろうと思います。で、勉強した後で、まあプロモーションテクノロジーオフだとどうかなみたいなちょっとこう感想とか、なんかやってて気づくところがあるかもしれないので、まあちょっとやってみるっていう動画にもしてみようと思います。私が勉強しているところをずっと見せられるのかなって心配した人いるかもしれないですけど、そこは安心してくださいということで、まあ、編集でものすごい短くするのでまあ安心してくださいという感じです。であとちょっとこれ私の動画ちょいちょい言ってるんですけど、この旧型アップルペンシルが
なんかディスられる時って大抵これじゃないですか。ちょっと話取れるんですけど、ここに刺すこれがなんかこんなの嫌だみたいなよく言うんですけど、これ本当にこれみんなこれ使わないのっていう。あのこれ付属品で、あのペン買ったらついてくるので、これでライトニングケーブルですね、これ挿してこれで充電できるんですよ。これ知らないで言ってるのか何なんですかね。これ嫌だこれ嫌だって。いや嫌ならこれ使えばいいじゃんっていうね。これで充電しながら iPad 使えますから。で私この2世代のペンはこれができないじゃないですか。だから私こっちの方がいいなっていうふうに思ってるんですよ。でもしこれの存在知らないで、私の話あの前の動画であのエアーと11インチ比較っていうか、あのスペック比較した動画でちょっと喋ってて、よく考えたらこれ知らない人だったら、なんか私これが最高って言ってるようになんか受け取っちゃう人いるかなと思ったので、ちょっと補足なんですけど、これがいいっていうことですね。じゃあちょっと戻りまして、これで勉強していきます。まあ、これちょっとこれ見せたかっただけなんでこれ外しますけど、1問やったら開封動画1個します。で買ってるのが、この3つです。何かなって感じだと思うんですけど、多分 iPad Air これから買おうって思ってる人には確かにそれ買わなきゃみたいな、ちょっと思い出すきっかけになるかなと思います。じゃあやってきます。プロモーションテクノロジーオフにしないと。プロモーションテクノロジーのオフなんですけど、一般のアクセシビリティのこのディスプレイ調整っていうメニューがあって、これフレームレートを制限っていうのがあるんですよ。これをオンにすれば、このフレームレートを制限をオンにすれば、まあ、プロモーションテクノロジーがついてない iPad と同程度のフレームレートになるはずです。でここが違うかもしれないので、その実際 iPad Air とこのフレームレート制限オンのプロとで動きが違う可能性もあるので、まあ、そこはあの実機届いたら見たいんですけど、まあ、あの言ってもポチった iPad Air はあの妻のもので私が勉強で使うわけではないので、まあ、なのでこれで設定変えてフレームレート制限して使ってみた感想とかをちょっと言いたいと思います。今やってる勉強は、まあ、ドリルですね。プログラミングのドリルがありまして、こういう SQL のドリルっていうのがあります。なので、まあ、書き込んで練習するみたいな。プログラミングってこうキーボード叩いてるイメージあると思うんですけど、別に字書くだけなんで、あのこういうドリルっていうのもあって、まあ、実際こう書いて練習して身につけるみたいな本があります。実際やっぱ手で書いた方が身につくっていうか、結構頭に入ってきますね。これのじゃあ、まあ2の6からちょっとやります。まあユニオンクですね。ユニオンクはテーブルを合体するときに使う和集合で合体するための命令ですね。やりました。結構間違ってる。いやー、まあいいや、丸付けしよう。まあこんな感じでしたね。じゃあ1個開けます。じゃあこれ開けようかな。これは何かなっていう感じで、よいしょ。あ、わかるでしょう。iPad 買ったらこれ絶対買った方がいいです。絶対買いましょう。アップルペンシル、これですね。まあ同じのここにあるんで、ただあの iPad Air 届いた時にすぐ使えるように充電しておこうと思います。だからちょっと開けます。まあ妻のなんですけど、開封動画の許可を取っているっていうのと、あと使えるようにしてまあ渡すということで、まあ私が開けます。アップルペン、イエーイ。こんな風に替えの芯と、あとこの充電用のアダプターが付いてます。ペンもなんか新品だとこうビニールで巻いてありますね。あれなんか違うな。私のと違いますね、これよく見たら。なんかデザイン変わってます。まあちょっとビニール取っちゃう、これ。ビニール取りました。まあ私クリップが付いてるので見分けはできるんですけど、ペンシルのフォントが太くなってますね。右が新しい方です。
こんな感じ。まあすぐ使わないですけど充電しておきます。こんな感じで。うわー、大丈夫そうやな。じゃあ次の問題いきます。2章が終わった。やったー。じゃあ3章です。インサート命令、データの追加。インサートイントゥって書いて、テーブル名バリュース。新しい章で最初の方の問題なので、ちょっと簡単になりました。楽に進められてちょうどいい感じです。ということでやりました。丸付けバッチリです。じゃあ次これ開けます。何買ったかなと言いますと、よいしょ、ペーパーライク保護フィルムを買いました。PDA 工房のやつです。 iPad 買った人は Apple Pencil 絶対買った方がいいと思うんですけど、 Apple Pencil 買った人はペーパーライク保護フィルム絶対買った方がいいです。ペーパーライクシート貼るか貼らないかでこのペンの使いやすさが全然変わってくるので、 Apple Pencil ちょっと書きにくいんだよねって思ってる人は、もう思ってる人はっていうか普通に考えてこれ書きにくいです。ガラスに書くのでツルツルしてるので書きにくいです。なのでなんで純正で出ないのかって思うんですけど、まあこれこういう表面をざらつかせるシートがありまして、これを貼ることで、かなり書きやすくなります。まあ今回 iPad Air 購入に合わせてペーパーライクシートも買いました。おすすめが2つありまして、私がこれ今貼ってるやつはミヤビックスのシートで、でこっちは PDA 工房で、私このミヤビックスかこの PDA 工房のがまあいいかなと思います。書き味結構違ってて、 PDA 工房のはザラザラ感が結構あります。で、ミヤビックスの方はあんまりザラザラしてないです。ザラザラはしてないんですけど、ブレーキがかかるみたいな感じで、鉛筆とかで書いてる感じ、紙っぽい感じが欲しい人は結構こっちがいいかなと思います。で、まあ、どっちでもいいですね。どっちでもいいんですけど、まあ、紙っぽいかっていう意味では、こっちの方が紙っぽいかなと思います。で、私的には、まあ、どっちでもいいんですけど、こっちを選ぶ理由としては、こっちの方が貼りやすいんですよね。このシート貼ってる動画、いくつかあるので、まあ、見たらわかると思うんですけど、私ちょっと、結構貼るの苦労して、失敗を何回か繰り返している様子が、その動画では映ってると思うんですけど、まあ、結構貼り直しに強いっていうところがありますね。で、まあ、貼り直しても、まあ、最終的には綺麗に貼ることができたので、まあ、これ結構良かったです。ミヤビックスの方は、ちょっと映んねえか。ちょっと折れたみたいな、シワみたいなのがついちゃったところが、もうずっと気泡になってて、これを貼ってる作業の時にこれ、なっちゃったんですよ。で、まあ、なので、私の、手際の悪さが、まあ、悪かったなとは思うんですけど、同じようにやって、こっちはこういう失敗なかったので、まあ、こっちの方が貼りやすかったかなと思います。ザラザラしてる分寿命があるので、だんだんツルツルしてくるんですよね。定期的に貼り替えるシートになると思います。気になる人はもっと両方試して、これのザラザラ感が気に入らなかった人は多分ミヤビックスいいなって思うと思うし、ミヤビックスでちょっとこう紙っぽさが足りないなっていう人は多分こっちの方がなんかこういいかもしれないですね。じゃあ次の問題いきます。インサート命令続きますね。インサートイントゥテーブル名列名バリュース、列を指定すればヌルを省略できるってことですね。よっしゃ、やりました。丸付けしよう。 Now でいいのか。めちゃめちゃヒントあったな。よし、まあこんな感じです。じゃあ開けます。ラストこれですね。これはまあ忘れがちっていうところで、 SIM カードです。OCN の SIM カードで、私はもうすでに OCN の SIM カードを使ってまして、で、追加 SIM ですね。を買いました。で、今キャンペーン中で、もうちょっとで終わると思うんですけど、追加 SIM 本当は3000円ぐらいするんですけど、なんかタダでもらえるっていうキャンペーンやってたので、これ、タダです。なので、iPad Air でもしセルラーモデルポチった人は、もう今すぐやれば追加 SIM タダで手に入るので、チャンスかなと思います。じゃあ以上です。
あ、以上ですじゃねえや。忘れてました。あれっすね。これっすね、これ。これあれっすよね、今。今あれだよな。あ、フレームレート制限状態ですね。あれ？フレームレートですけど、全然気にならなかったっす。変更した直後はすげえ気になったんですけど、慣れっすかね、やっぱり。あれ別に遅く感じないっすね。不思議なことに。勉強中も、っていうか忘れるぐらいちょっと、そんな、全然気にならなかったです。まあ、ということで、プロモーションテクノロジー、比べると気になりますけど、多分単体で使ってるときはそんな気にならないような気がします。まあ、使い方にもよると思うんですけど、さっきのドリルに書き込むぐらいの使い方だと、そんな全然気にならなかったです。感想とか、なんかやってて気づくところがあるかもしれないので。まあ、そんな感じでした。以上です。バイバーイ。